いやー、いいっすね。いや、昨日に続きでしょ。甘いっすね、これ。朝ですね。今ほら、ちょっともやんかっといて、もうちょっともやんかっとってから。そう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 。もうちょっと前ならよかったですね。多分下も見えて。朝からちょっと歩いてきました。そうそう、その辺ですけどね。もう一泊ぐらいしたいですね。ねえ、なんか。天候も違うだろうし。あ、うまい。カスタードだけどうまい。初めあんま食わんすね、カスタード。カスタードもうまいでしょ。うまいですね。もうあんこばっかり食ったですね。カスタードは本当もうスイーツですもん。スイーツです。カスタードは。本当ですね。これ前回ミスった件ですね。炎が強すぎたんそうですね。今回はちょっと炭でやってるんで、まあ、大丈夫でしょこれ。大丈夫でしょ。まだコロコロもならんすね。遅れてからでしょうね。もうちょい置いとこうかな。待機。バーナーバーよく当てようかな。このバーナーバー。まだ失敗してないぞ。まだ失敗はしてないぞ。まだ大丈夫。大の大人がお、来た。いいよ。いいんじゃない？これでちょっとこう焦らずに
こうやってもう職場で言われました、あれはしか振らないかんよって言われました。お来た来た、お弾いてますよ。あ、来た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 、いいよ。こんな言うんだ。よし、じゃあちょっと開けてみます。わあマジだ、ほら。おお、だいぶ膨れたですね。膨れたです。うん、あ、うまいうまい。バッチリですか。バッチリですバッチリです。できました。